今回の聖地巡礼はゆるキャンシーズン3でシマリン、ナデシコ、アヤちゃんの3人で行った大井川流域です。大井川は南アルプス愛の岳を源流に持つ長さ約168キロの川で、その上流は秘境として知られています。そして流域にはお茶畑や吊り橋があり、美しい景観が広がります。今回はなでしこと同じく大井川鉄道を利用して1泊2日で聖地巡礼をしました。ただし大井川鉄道は本数が少なく、2日ではタイムスケジュールが厳しいので、2泊3日にするか静岡あたりでの全泊をおすすめします。ここは JR 島田駅。この駅に立ち寄った理由は、蓬莱橋の聖地巡礼と例のハンバーグの入手です。まずは蓬莱橋に向かいます。蓬莱橋は大井川に架かる世界一の長さを誇る木造の歩道橋です。ここからは美しい富士山が望めます。それでは例のハンバーグを買いに行きましょう。京林堂ドラッグストア島田駅南店に向かいます。残念ながら売り切れです。他にも静岡県内のファミリーマートで購入することができるそうです。たくさん在庫があったので、なんとか手に入れることができました。JR 金谷駅です。ここで大井川鉄道に乗り換えます。列車の本数が少ないので、事前に時刻表を調べておきましょう。ここからしばらく雄大な大井川を眺めながら列車の旅を楽しみます。ここは家山駅。映画やドラマのロケ地となっているレトロな駅舎が人気です。大井川鉄道は2022年の台風の影響で、ここから先は不通区間となっています。ここからバスで千頭駅に向かいます。千頭駅に到着しました。ここはりんちゃんとあやちゃんが待ち合わせをした駅ですね。まずは駅前の観光案内所に立ち寄りましょう。ここで聖地巡礼マップを手に入れましょう。りんちゃんとあやちゃんが待ち合わせをした大井川沿いのスポットに向かいます。次に向かうのは、りんちゃんがバイクを止めていた駐輪場です。
次は駐輪場の奥にあるおとぎの里に向かいます。ここはなでしこがダムカレーを食べたレストランの店内のモデルとなった場所です。次は実際にダムカレーが提供されているカフェ上丸に向かいます。盛り付けが美しいですね。カレーの次はカワネチャソフトです。お腹に余裕のある方は豚串もいただきましょう。時間に余裕があれば両国吊り橋にも立ち寄りたいですね。それでは千頭駅からトロッコ電車に乗ってさらに上流を目指します。駅構内の売店ではゆるキャングッズを購入することができます。ここから先はレール幅の細いトロッコ電車に乗車し、いよいよ飛行区間に突入します。お願いいたします。両国吊り橋の下を通過していきます。列車は狭い山間部を走行してまいります。落石というところもございます。窓から顔や手などを出さないようご注意ください。いたしまして、沢間駅からは現在の瀬畑温泉と向かう線です。景色がとても素晴らしいので、なでしこが電車にはまる理由もなんとなくわかりますね。アプト市城駅に到着しました。ここから先列車は急坂を登るため、アプト式の車両と連結します。本日はこの駅から歩いていくことのできるアプト市城キャンプ場で宿泊します。駅からアプト市城キャンプ場に向かうには真っ暗なトンネルを通らなければなりません。懐中電灯等を持って行った方が良いでしょう。トンネルを抜けるとアプト市城キャンプ場にたどり着きます。まずは受付を済ませます。ひっそりと静かな場所にある美しいキャンプ場ですね。シマリンたちが利用したのは A1 サイトですが、なかなか予約が取れません。サイトマップはこんな感じになっています。
それでは例のハンバーグを調理しましょう。とても美味しかったのですが、一人で3個を食べるのはかなり辛かったです。2日目は電車やバスの都合上、奥大井湖上駅まで徒歩で向かいます。まずはキャンプ場を出発し、徒歩で長島ダムに向かいます。午前8時前には出発したいですね。遊歩道を通ると近道になります。まずは展望所に向かいます。ダムの上の部分まで登ってきました。かなり高くてちょっと怖いです。次はここから奥大井湖上駅まで歩きます。徒歩だと1時間以上はかかるでしょう。トンネルの脇の道を下っていくと展望所があります。展望所を通り過ぎて奥大井湖上駅に向かいます。橋の上からはダイナミックな景色が楽しめます。橋を渡り終えると奥大井湖上駅に到着します。ここから一駅先の雪祖峡温泉駅まで向かいます。切符は車内で車掌さんから購入しましょう。雪祖峡温泉駅に到着しました。バスが来るまでは1時間くらい、それほどゆっくりはしていられません。まずは長島公園に向かいます。長島公園ではりんちゃんとあやちゃんがバイクを止めていました。長島公園を抜けると雪祖大吊橋があります。雪祖大吊橋を渡り、やっぱし小道ラブロマンスロードを歩きます。小さな鉢が8つかかっています。時間があまりないのであまりゆっくりはできません。
バス停でバスに乗り、仙泉駅まで移動し、寸又峡温泉行きのバスに乗り換えます。それでは最後に寸又峡を散策します。今回は帰りのバスの時間を考慮し、夢の吊り橋を渡ってから足湯カフェに立ち寄りたいと思います。なでしこたちが渓流そばを食べていたお蕎麦屋さんは行列ができていました。この辺りはなでしことシマリンやあやちゃんが合流した場所ですね。まずは夢の吊り橋に向かいます。ここから夢の吊り橋までは往復1時間以上かかります。吊り橋が混雑している場合はもっとかかります。今回は比較的空いていたので、待ち時間もなく渡ることができました。それにしても美しい場所ですね。吊り橋を渡り終えると軽い登山をしなければなりません。体力のない方は時間に余裕を持って臨みましょう。それでは足湯カフェまで戻ります。肌がツルツルする良質な温泉です。全身浸かりたいですね。ここは塩郷の吊り橋。実はこの区間、電車が不通のため、今回の旅行では来ることができませんでした。しかし、素敵な場所なので、余裕があれば立ち寄りたいですね。それでは最後までご視聴ありがとうございました。